ちらですね、河川敷地につき工作しないでくださいという、以前テレビでもね話題になった、場所でございます。で今回は無許可で工作している畑があるというので行きます。これも視聴者さんからのたくさん の依頼で行こうかなと思います。実際にこれはもう闇に隠されたようなね感じで畑が存在するんですけども、この畑があることによって、この畑耕されてるから、もし洪水が来た時に土が掘り返されたりとか、その川の流れがうまく機能しなかったりして、堤防がね崩される恐れがあるということです。で現にこの先はね場所分かる人はいると思うんですけども、堤防をねさらに頑丈なものに今しようとしてるんですけども、こういう農地があるとなかなかその作業に支障があるということです。でもそれに関しても勝手に撤去すると良くないというか、ちょっと法律がいろいろあるらしくって、大執行みたいなのをしないといけないんですけども、ちょっと今日はその場所に行ってみます。これが噂の畑です。苗がねちょっと最近植えられたかのような苗があったり、向こうもナスビがねなってますね。これから収穫なのかな。この辺もあるけど、あるかな。結構笹ヶ瀬川ってすぐ冠水になったりして、ここから水が流れちゃって、でこういうカーブかかってるところって結構こっち側に水が来やすいんで、そうで前大雨になった時にここに、そういう何だろう、農機具とかあるじゃん、それが全部流れちゃって、で近隣の住民の方とかが結構迷惑してて。でも多分これ取材があってから、多分農地の人多分逃げてるかもしれないですね。なんか1ヶ月か2ヶ月前ぐらいに取材があったんで、
そこからやっぱ警戒して、だってこのあれも枯れてるし、全部その一人の仕業なんですか？何人かやってるっていう話を聞いたけど、でもまあ今年中に植えたのかな、でも春ぐらいに植えて、でもやっぱその何かしらの行政のあれで逃げたのかな。YouTube、Instagram 始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。